はい、どうもケンです。今ですね、まあ見てもらって分かるんですけども、私今ですね上海に来ております。はい、本当ねこの街を見てねいつも思うのが、なんていうかね、人が元気ね、とにかく人が元気っていうところですよね。本当ここもね、僕が最初に来た時と比べるとだいぶ本当にね道も良くなって綺麗になって、だいぶ変わりましたよね。本当に観光客の方もいっぱいいるし、いや本当に上海はなんかね毎回来るたびに元気になる街ですよね。見てくださいこれ、この景色ね、昔のやっぱしフランス疎開とかがあった時のこの建物がですねそのまま残ってて、それをこううまく今に現代に、利用してですね、こうやって今ここね上海に来ている人たちの目をこう楽しませているというね、昔ながらのものをこう大事にこう取ってあって生かしているっていうのはね、まあ結構辛い歴史もある街ですけども、まあね、日本ともやっぱ馴染みの深い街ですけども、やっぱねなんかこの世代を超えて本当に僕が今こう見てる景色っていうのは、昔の人たちも同じようなね景色を見てたんじゃないかなと思うんですよね。そうするとなんかこう感慨深いものがあるというか、なんかこう胸がねじんと熱くするというかですね、なんかそれがいいんですよね。だから本当にこの辺の景色というか建物は、まあ、一部はねいろいろこう新しくなっているところもあると思うんですけど、時計台なんか本当昔からあるし、昔のこの上海の資料とか見ててもね結構出てくるんですけども、多分ねこの景色っていうのは僕らが、そうだな、これからこの先50年後も多分あると思うんですよね。その時にもう自分がもう生きてないとしても、この今楽しんでる人たちのようにその時代に楽しんでる人たちがいるというのを考えると、本当に自分たちが今この場所、この今の時代に生きてるっていうのは本当に一瞬の出来事でしかないかなっていうのがね、本当にそう思うんですよね。だからこそこうやって今をこう楽しむと、いろんなところにいていろんな景色を見ていろんなことを思って自分のこの気持ちが変化するような新しいもの、本当にこう美しい景色を見たり、自分らしくいられるというか、心の変化をこうもたらせてくれるような状況に自分を持っていくっていうのが大事かなと思うんですよね。別に旅行に限らず、何か自分の好きなものとか好きなこととか、そういうものをこう通じてというか、そういうものをまず自分にこう取り込むように、まあ、みんなやってるんだけどね、そういうのはね上手でね、ご飯が食べるのが好きな人だったらこう美味しいものを食べに行ったりだとか、旅行側は僕は旅行好きだから旅行に行っていろんな景色を見たりだとか、あとは何だろうな、まあ、何かほらボランティアでもいいじゃないですか。何か人のために何かしてあげることで自分がすごく、リラックスできるというか、楽しめると、何かその自分のね楽しめることを見つけてというかね、みんな何かあると思うから、そういうのをねもっともっと自分の人生にとって、貪欲にやって追い求めても、まず自分の人生を楽しむということをもっともっとね追い求めていって、そこを人生の目的にしても僕はいいと思うんですよ。だからやっぱり仕事も良くして遊びも良くして人生を楽しんで、みんなこうハッピーに、ね、なれるような、そんな生き方でいいと思うんですよね。まあ、僕はねそういうのが大好きなんで、いつも自分が心地いい場所を見つけてはこうやって訪れるようにしています。上海最高。